エスパルスが好き。回る回るよ、アジズは回る。原選手がいると推進力が多彩になる。開始早々いきなり相手センターバックの間に縦パス、これが抜けるとカルが反応してた。シュートまで行ったが決まらず。だけど相手を慌てさせた。住吉選手の積極的な攻撃参加も相手には脅威だったはず。北川選手は左サイドに抜け出すのが多い。だからアジズとのツートップも見てみたくなる。このシーンで井上選手は決められなかったけど、北川選手の左突破からだったのは確か。出た井上ターン。そして素早くカルにシュート。ターンしながらカルの動き出しを見てたんだ。け、すごい。シュートが決まった。この日の群馬のシステムじゃカルは止められなかった。また北川が抜けた。でも決められない。ここのところそんな状態。コーナーキックを宇野が外からグラウンダーのシュート。強烈じゃないけどゴールに吸い込まれた。そういうもの。宇野選手、ようこそ清水へ。乾選手がクロス。原選手が飛んだ。ヘッドで決めた。なぜだろう。原選手がいると元気になる。北川がいい動きからシュート体勢に。でも決められない。そんなシーンが多いね。住吉選手がゴール前でシュート。ダメだったけど相手は怖いはず。群馬がフリーでシュート。権田選手が防いでくれた。宇野選手から矢島選手へ、そしてアジズにラストパス。シュート。右隅に決めた。飛んで飛んで飛んで、回って回って回って回る。逆回転。石原が行った。キーパーも抜いた。シュートはダメだったけど、すごいポテンシャル。あ、そう。だけど、もっと取れた試合だった。アジズは何度も何度も地面を叩いて激しく悔しがっていた。決定機を何度も外した自分が許せなかったのだろう。アジズ、北川のツートップを見てみたい。
乾からアジズへの連携も見てみたい。続く。